倒れてそのままになっていけるかい。そんな気がしてます。はい。ハイボールになるだろうこれ。これ半端じゃないですね。半端じゃないよ。キャンプ&キャビン、キャンプ&キャビンズさん。キャンプ&キャビンズさん。に来ております。どうもパイレーナです。パイレーナです。よろしくお願いします。ます。さあ今日はずっと雨降ってますよ。ジメジメするよね。ジメジメしますよ。雨キャンプ。まあでもね、嫌いじゃないですよ。嫌いじゃない。嫌いじゃないです。なんか。この雰囲気ね、悪くないよね、しとしとしてて、なんかアマゾンみたいなね、ちょっとぽいぽいアマゾン感あるよね。あるわ。パパがね、今日ね調子悪いと。そうだ、調子悪いっすだね。アマゾンにいそうな強そうなものを食べてもらったらいいんじゃないかなと。なるほど、強いもの食うとそう元気になるからね。元気になる、強くなる。そうだね、強いもの食べれば元気になる。まだまあ元いい、結構こう笑いになるよね。笑いになる、笑い、うん、うわー何これってなる。なる、なるね。そんなものを今日アマゾンで買ってきました。アマゾンで、アマゾンっぽいところの肉を。はい、なんでしょう。あ、まだわかんない、まだわかんない、まだわかんない。そう、うわっ、うーわ、ちょっとやばいかも。美味しくなさそうだよ。え、どういうこと。うわっ。見てこれ、見てこれ、クロコダイルカット。え、しかも結構でかいじゃん。うわー見てこれ、うろこがすごい、これワニ、ワニの肉です。うろこやば。あとこれワニ爪肉、手羽輸入してくれたところ北千住なんだ。アマゾンじゃない。アマゾンじゃない。アマゾン系じゃない。本当は。わあこれすごい。美味しいよこれ。人参だ。裏返す？裏返そうよ。裏返していいですか？裏返しましょうよ。もう本当これ握手。お手みたいな。お手。あ、やばい感覚が。あ、でもなんかおいい感じ。うまそうでしょ。違うワニさんだよね。多分違うワニさんだと思う。ちゃちゃちゃ、あちゃちゃちゃ、あちゃちゃちゃ、あこうやって見るとなんかすりうまそうなんだよな。ああうまそうだねこれ。うまそうだよ。ワニのヒレ。野生のワニ。ちょっとね、火入ってないね。ちょっとこれ、ダッチを移そうぜ。ダッチで行きますか。はい、じゃあちょっとこれ、移します。移します。はい、できました。焼けちゃいましたね。長かったっすね。結構ね、焼けるのは時間かかるね。ね、肉でかいからね。どうなってんだろう。違います。ちょっと開けてみましょうよ。さあ、はい、いいですか。行きましょう。いきます。オープン。3、2、1、オープン。おお、おお、あ、水気が、汁、汁。汁が結構出ている。すごいね。これはうまそうなのか。汁がね、食べてもらいましょうか。パパに。どうやってかぶりつく。パパ、パパにちょっとかじってもらいましょうか。かぶりつくんですか。火通ってなかったら通ってます。じっくりもうやりましたから手を、あ、なんかやばい、これ手がなんかもう取れそう。あーやばい。普通に美味しいんじゃない。あれ美味しい。上手に焼けました。ん。あれおいしく
微妙ですね。微妙なんだ。カレーのスパイスの味のみで、なんかすんごいパサパサ。胸肉。なんか胸肉とかささみっぽいかもしれないです。ああ、ささみ。なるほどね。なんか筋っぽいというか。内ももは柔らかい。美味しいよ。はてな。うん。と熱いよ。熱い。よく持ったねこれ筋。あっち。ここだね。うん、うん、こうハテナ出るの分かるよ。美味しいよ。うん、カレー風味だが、うん、まあ美味しいよ。